カレーに限るのだ。あら、いい香りね。スパイスの芳醇な香りが私の第六感を刺激するわ。メタン、お腹すいたのだ。今日は特製ずんだカレーなのだ。ねえずんだもん。私たちが普段食べているカレー粉、実は明治時代の漢方屋さんが作ったって知ってたかしら？薬屋さんがカレーを作ったのだ。味が想像できないのだ。苦そうなのだ。ふふ、それが意外と深い関係があるのよ。今回は科学の歌から漢方屋さんの新メニューという曲を使って、その意外な歴史と科学的な秘密を解説してあげるわ。おう、それは気になるのだ。詳しく教えてほしいのだ。今回のテーマは起死回生の化学反応。明治の漢方屋さんがどうやってカレーにたどり着いたのか見ていくわよ。まずはこの歌詞を見てちょうだい。扉開いた明治の夜明け。流行りの服は灰から。蒸気の笛響き。新しい時代が来た。古いものは時代遅れ。誇り積もる薬だな。流行る病院人だかり。うちの店は静か。なんだか寂しい雰囲気なのだ。誇り積もる薬だな。ってお店にお客さんが来てないってことなのだ。ご名答よ。明治時代に入って日本には西洋の文明が一気に入ってきたの。文明開化ね。政府も西洋医学を強く推し進めた結果、西洋のものは良い、古くからの日本のものは遅れているという空気が世の中に広がってしまったのよ。なんと流行り廃りは世の常とはいえ、漢方薬だって効果はあるはずなのだ。もちろんよ。でも明治政府は医師免許制度を導入したの。これによって西洋医学の知識がないと医師免許が取れなくなってしまったの。ということは、ずっと漢方を勉強してきたお医者さんや薬屋さんは、そう、廃業の危機に追い込まれたわ。まさに絶体絶命、誇りをかぶる薬棚の前で彼らは立ち尽くしていた。時代の本流は無慈悲に古く知恵を飲み込む。光が強ければ強いほど、影は濃くなるもの。だが、その信念の中でこそ、禁断の秘術は産声を上げるのよ。あわわ、またメタンの中二病妄想が爆発してるのだ。早く元の世界に戻ってくるのだ。ごめんなさい。つい、滅びの美学を感じてしまったわ。とにかく、漢方屋さんは生き残りをかけて悩んでいたのよ。思い悩んでくぐるのれん。黄金の煮込み出す洋食や、覚えのある香り。探る記憶の彼方。スパイス踊るライスカレー。これはウコンの香りか。これぞ起死回生の機械。秘伝のうなる時だ。悩んだ漢方屋さんが洋食屋さんに行ったのだ。そこで何かひらめいたみたいなのだ。そう、そこで出会ったのがライスカレーよ。彼らはカレーの香りを嗅いで、あることに気づいたの。あれ、この匂い、うちの店にあるやつじゃん。ってね。ああ、そういえば、漢方薬とスパイスは同じものだって聞いたことあるのだ。ここで重要なのは、カレーと漢方は原材料が同じであるだけでなく、考え方も似ていたということよ。考え方？漢方には複数の生薬を組み合わせて全体のバランスで効果を引き出す調和の考え方があるわ。これって複数のスパイスをブレンドして複雑な味を作るカレーと同じだと思わない？なるほどなのだ。どっちも混ぜ合わせるプロの技が必要なのだ。寝かせて出す旨味。炙った香ばしさ。食欲そそる香り。漢方の知恵が引き出す調和。さらに製造方法も似ていたの。漢方薬を作る時に使う材料を粉にする道具、薬源があったし、生薬を炙る技術や寝かせて熟成させる知識も持っていた。薬を作る道具でカレー粉を作っちゃったのだ。まさにあるものを生かした逆転劇なのだ。でもね、ずんだもん、ただ道具があったから作れたわけじゃないの。そこには江戸時代から積み重ねてきた3つの柱があったからこそなのよ。カレー粉の成分は秘密。だけど恐れることはないさ。ここにある江戸からの伝統が、蘭山駅見の知識が、各藩競った生薬。その品質は確か。
漢方屋さんの底力を支えた3つの柱、それはこれよ。本草学って聞き慣れない言葉なのだ。簡単に言うと、植物や鉱物の性質を研究する学問よ。小野蘭山や貝原益賢といったすごい学者たちが、日本中の植物を調べて図鑑にしたりしていたの。この基礎研究の蓄積があったから、新しいスパイスが入ってきても、すぐに性質を見抜けたのね。江戸時代のオタクじゃなくて研究者たちの努力が明治のカレー作りを助けたのだ。胸熱なのだ。そして最初に起死回生の化学反応と言ったけど、ここには二重の意味があるの。二重の意味？一つはスパイス同士が混ざり合い熟成されることで起こる物質的な化学反応。そしてもう一つは日本の伝統的な知識と西洋の新しい文化が出会って生まれた文化的な化学反応よ。おお、寂れた倉庫の棚にあった知識が海の向こうの文化と混ざって黄金のカレー粉に進化したのだ。インド人もびっくり。黄金のルーの独自の進化。錆びれた倉庫の棚から大きく花開いた。これぞ地の交流のうまみ。カレー楽しむ時だ。まさに地の交流のうまみね。こうして生まれた国産カレー粉は日本人の口に合うように独自の進化を遂げて今の国民食につながっていくのよ。今日のまとめなのだ。明治時代、西洋医学の普及で漢方屋さんは大ピンチだった。でも漢方とカレーはスパイス、生薬の調合という共通点があった。江戸時代から続く品質管理や本草学の知識があったからこそ美味しい国産カレー粉が作れたのだ。その通りよ。一見時代遅れに見えた古い知識が新しい時代の波と合わさることでとんでもないイノベーションを起こした。これが歴史の面白いところね。古いものをただ捨てるんじゃなくて新しいものと組み合わせる柔軟さが大事ってことなのだ。僕もずんだ餅とカレーを組み合わせてずんだカレーをもっと広めるのだ。それはちょっと勇気がいる化学反応になりそうね。というわけで今回は漢方屋さんの新メニューについて解説したわ。面白かったらチャンネル登録、高評価をお願いするわ。コメントでみんなの好きなカレーの具も教えてほしいのだ。僕はやっぱりお餅なのだ。チャンネル登録をしてくれたら我が漆黒の翼が授けし魔眼の力であなたの明日の給食カレーが出る確率を 0.1% だけ上げてあげるわよ。地味な確率なのだ。でもカレーは嬉しいのだ。そうそう、次回の動画についても少しだけ教えてあげるわ。次は魔法の杖にも使われる歩きの不思議さに迫る歌よ。魔法の杖？それは気になるのだ。ファンタジーな世界の話なのだ。数が織りなす神秘的な魔法の話、楽しみにしていてね。それではまた次の動画でお会いしましょう。また見てね。